斉藤さん後半戦へ向けてメスへの擬態を遂げていこうか皆の衆。さあ斉藤さんやっていきたいと思います。メスへの擬態完了だ。ということで始めていこうか。さあメスへの擬態を遂げたということでね、私が見た目がメスという属性を使えるわけです。まあ最低限女の子に見れるか否かは斉藤さんのね主観次第です。さあどうなのか否か楽しみですね。エフェクトでホワイトニングつけばいいのよ。ホワイトニングエフェクトのいらんだろ。リアルこそ思考だろ。君たちは分かってないな。見せてやるよ。圧倒的黄色い歯をな。じゃあ斉藤さんでね、ちょっと歯が黄色いかどうかを聞いていきましょう。レン君アダルト。もしもし。あ、聞こえる？めっちゃ声小さい。聞こえますか？あ、聞こえるようになった。いきなりでかくなった。カメラでできますか？カメラできるよ。なんか見たいです。またもや見たいだと。見たい？はい。ちょっとねメイクとかしてるけどいい？はい。見えるかな？さあカメラオンだ。かわいい。ほんと？なんかねメイドさんみたいな今日したんよ。めっちゃかわいい。めっちゃかわいい。めっちゃかわいい。どうやら擬態成功だ。ほんと？